ね。やだ、すごい。じゃあわかる？海がさ、ガーってさ、街にガーって来ちゃったんだよ。みんな屋上にいる人が何人かいるしね。みんな来るはずないからって沖縄にいたんでしょ。やだ、みんな危ない、本当に。3時ってでもさ、もう本当に怖い。みんな本当に逃げた方がいいんじゃない？ここ。轟音とともに津波が住宅地に押し寄せました。でもこれさ、地震が起きて10分ぐらいだからね。逃げられなかった。そう。全然逃げられない。港の水門を越えて今水が川内市内に大変なことになるやつ覚えておいて、これ。レイナちゃん、このニュースはさ、レイナちゃんが大きくなってもずーっと多分ずっと流されるよね。覚えておいて。大変なことな